閉会式を明日に控えた14日目、すべての目は駒沢バレーコートに注がれた。女子バレーボール東洋の魔女対ソ連の決戦、この一戦に青春のすべてを捧げた彼女たち、大松監督死の練習に耐え抜いた彼女たち、勝利の女神はいずれに微笑むか。マッチポイントはこれで6回目、得点は14対13、第3セットであります。サーバーは宮本、ソ連が守備を固めます。さあサーブが入りました。宮本のサーブを拾いました。ゆっくりとトスを上げた。日本陣内にボールが入った。これが直接入ったがダメ。日本ソ連にオーバーレット、ソ連にオーバーレットがありました。日本優勝であります。日本一番を成し遂げました。この瞬間に青春をかけました。あの激しい練習がしっかりと鮮やかに今花を咲かせたわけであります。抱き合って踊り上がっておりました。